回って。ここは舞台の下にある奈落の部分。本番ではこのように舞台の中央が開き、ここから出演者が回って。奈落では演目に合わせて6種類の舞台セットを使い分け、驚きの演出を見せてくれます。中にはトレーニングルームも完備。およそ20カ国から集結したパフォーマーが日々体を鍛えたり練習を行っています。この日トレーニングをしていたのはマンキンという芸術的な